一個ちょっとでかいあるんじゃないですか。ライブのこれ裏話じゃないですけど、いや、そうですね。なんか今日のオーラス限定でなんか最後あったらしいですね。とある映像が流れたらしいんですけど、はい。これはまあちょっとここでは流しておいた方がいいんじゃない？そうなんだ、俺は見れなかったな。まあ俺ら見てないんで。俺らはもうまあでも知ってるからね。ということで、ちょっと公開ライブで。はい、そうライブなんですよでね一回真っ暗な画面になるんですけど、こはい。んな感じで。これはもうはいいいですか？ナイスアクション。ブレスブレスミー。ブレスミー。 BGM もいやこれまず止めますよ。これがまず大きな